果物王国岡山。恵まれた気候と土壌、農家の人々の情熱と努力で作り出される岡山のフルーツ。白桃やブドウをはじめ、そのどれもが最高品質を誇ります。果物の女王、マスカット・オブ・アレキサンドリア。上品な甘さと豊かな香り、透明感のあるエメラルドグリーンの粒は気品漂う宝石のよう。手間を惜しまず、時間を惜しまず、我が子のように大切に育てる。岡山県のマスカット作りは130年を超える歴史があり、全国一の生産量と品質を誇っています。大粒で種なし、濃厚な甘さに程よい酸味が人気のピオーネ。種なしの技術は岡山で確立されたもので、こちらも生産量全国一です。甘みが強く、種なしで皮ごと食べられるシャインマスカット、人気急上昇のブドウです。ブドウ産地岡山県が育成したオーロラブラック、引き締まった果肉と濃厚な甘みを持ち、種なし大粒で食べ応えのあるブドウです。白色に薄い紅がかかった姿が美しい岡山の白桃。この白さの秘密は岡山ならではの袋掛け栽培。果実に一つ一つ袋掛けを行い、大切に育てることで、透き通るように白くジューシーでとろけるような食感の甘い桃になります。先人たちが研究と工夫を重ねてきた伝統技術。生産される白桃はまさに芸術品。岡山ではブドウと白桃をふんだんに使ったフルーツパフェが大人気。産地ならではの贅沢です。晴れの国岡山の恵まれた自然と卓越した技術で育まれた最高品質のフルーツ。ぜひお試しください。